or black?おめでとうございます。さて向こうからやってまいりましたのは、今も大学の船は数少なくなりましたが、関西大学の船でも関西大学の船ですね。お願いします。もう一発陽太さんのおめでとうございます。ありがとうございます。いやー、場所で埋まりましたね。盛大な花火の後の天神祭りを祝う大阪に参りましょう。打ちましょう。もう一つよー